型コロナウイルス、我々自動車業界、我々だけじゃなくて自動車業界全般に、非常に苦戦しておりました。その中でも、中国は、コロナの対策を、即座に対応しておかげで中国市場の、回復というのが非常に、早かったです。その分、我々も中国の市場に対しての、期待というところは、今後も高く持っています。立ち上げ当初2007年は、こちら1ラインで、約200名の雇用でしたが、現在は、生産ライン8ラインで、約970名までの、現在雇用を抱えております。そして、来年の春に向けて、新しい、生産ラインを立ち上げます。そうすることによりまして、さらに、生産台数を増やす、また人員の雇用も、増えることを期待しています。アモイ市、この土地で、会社を設立して15年になります。たくさんの支援をいただいてここまで会社が発展することができました。今後もこの会社を発展させるとともにたくさんの海藻区に対しての恩返しができるように今後も努めていきたいと思います。